ただいまから田主丸財産区守護審裁を始めさせていただきます。はい、まずはじめに開式の言葉を、田主丸財産区副議長の、岩佐博之が申し上げます。おはようございます。早朝より製造作業お疲れ様でした。簡単ですが、ただいまより守護審裁を開催いたします。それでは、審事に入ります。一同礼。神様お願いします。出発。どうぞ、来ない。はい。やらか使えまつり、豊沈めまつ竹幕の綾にかしこち、大山杉の大神、奥山杉の大神の大前にはしこみ、はしこみももかにだにのどにかげる不能いつの地はきに地はきて天暮らしよさしまつき白よさしまつにしくぬちになりれん雨のます人らにここなく。では、田主丸財産区議会議長吉弘真一様、財産区議会議員の皆様がご一緒にお願いいたします。続いて田主丸総合支所長名島治様、総合支所の職員の皆様はご一緒にお願いいたします。続きまして、吹屋森林組合代表理事組合長岩佐達郎様。